こんにちは、春日です。今日はですね、あのちょっと前に来たね、海に、え来てます。釣りしにね、来てます。ちょっとね、心の病に侵されている長男をね、ずる休みさせて、今日は一緒に来ました。まあちょこっと釣りしてね、焚き火してカップラーメンでも食べて帰ろうと思ってます。じゃあ、バッテリーあったらちょこちょこっと撮影しますので、よかったら見てください。今日はすごい天気いいですね。こんなとこです。はい、セッティング完了しました。少年とこんだけね薪拾ってきて、これでお湯沸かせますかね、少年。ねえ、少年、これでお湯沸くかな。こんだけで足んなかったらお前拾ってこいよ。もっとここね、東屋だ。なんかね、海っぺたのちょっと景色を見ながらね、体に悪いカップラーメン食べたいと思います。ね、体に悪くても心の健康だね。外で食うとうめえよな。はい、じゃあ火つけるか。ちょっとお前撮影しろ。違う、こっち。これね、お口。お口を2つぐらい入れて、よし。そしたらこうやってちっちゃいやつから入れていく。映ってる？ちゃんと。映ってる。お、ほら、火ついてきたろ。な、そしたらだんだんでっかいやつ。よし。こっちか。こっちでいいや。で、お湯をゆらゆらさせんね、なるべく。見てる人が気持ち悪くなるんですよね、画面がゆらゆらしてると。まあお湯足りねえだろうな、これ多分。面白いだろ。
映ってんのかちゃんと。映ってるってば。なんかキャンプ気分。よし。はい、じゃあちょっとね、お湯沸くまで焚き火を楽しみます。いいね。なんかね、こんな感じも。おお、燃える燃える。いい感じに燃えてるじゃん。ちょっとね、この外のヘキサストーブね、組み立て式の若干でかくてキャンティンには合わないね。端っこにしか乗らない。真ん中に置くと傾いちゃう。ちょっとなんかあれ持ってくればよかったな。今日はね、全然釣れなかったね。フグが1匹だけ。このカーボンフェルトのね、敷物、ほんといいですよね。こうやってほら、例えば、こんなことして、で、燃えかすとかね、くるくるっと包んで持って帰れるしね。これはほんと買ってよかったなと思う。まあ、結構ね、ほら、まあここそんなデリケートな場所じゃないからちょっとぐらいね、燃えかすあってもそんなに怒られることはないだろうけど。まあ芝生のねとことかなんかでもね、こうやってやればそんなにダメージ与えないだろうし、まあ、芝生のとこはさすがにあれか。なんとかね、薪足りそう。湧いてきたよ、ほら。ね、よいしょ。はあ、じゃあまあこのお湯が足りるかどうかなんだよな、次は。ちょっとこれほら撮影してね、お湯注ぐとこ撮影して。うおーし。お、触れる。よし、触れるぞ。取れてる？ね、映ってるよちゃんと。よし。お、なんとかお湯2人分いけそうだな。タイマーやるのかな。ちょっと待って。取れてる？
取れてますか？ヘイシリ、3分タイマーお願い。ありがとう。ちょうど。はい、いいよ。お父さんのと息子のやつ。お父さんの5分だったわ。後でまたシリにお願いしないと。これはね、コーヒー用のお湯。後で食後のコーヒー。お、タイマー鳴りました。いいよ、箸。危ないもん。うわあ、危ない。はい、はい、どうぞ。そこはほら、袋飛ぶぞ、風で。お父さんのはあと2分だな。まあ2分は腹時計でいいや。どう？ちょっと1本食べてみて。硬いかもしれないよ。お湯そんなに沸騰してなかったから。あ、でもいけそうだね。どう？美味しい。よくかき混ぜろよ。下に沈んでるぞ、濃いやつ。そうそうそう。お前お父さんとキャンプ行った時なんかうるさかったのにな。今日えらいおとなしいな。ね。YouTube。父ちゃんなんで YouTube 撮るためにわざわざこんなとこまで来たのとか言ってたら、お前。違うわ。キャンプが目的で YouTube は副産物なんだ。ああ、来てよかったな。ちょっとさ、お父さんも撮影して。食ってるとこ。ここ、はい、映して。映ってる。ね。影があって見えない。影があってほとんど見えない。見えない。いただきます。普通。うまい。はい、ありがとう。ちょっとね、卵入れるの忘れてた。卵入れよう。これ。ゆっくり。下手くそ。ちょっと貸して。
してみろ。ほら、取れ。で、こうにかけて、箸で取れ、箸でぶっ刺す。そこラーメンに入れな。なんで、そう食いづらいって。一回ラーメンに入れて。そう。で、そうやって食べればいいじゃん。はい。お前飲むか、コーヒー。コーヒー飲めない。え？コーヒー飲めない。